ですよって。ガーリックちゃんのおうちしてか。何ですか聞いても食べるか。ピンチでたガーリックシロップが出てきた。とこってガリバちゃんも、うるったか聞いちゃって。シュキでチュン。シュキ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 チュン。聞いちゃったシュキ。ママ聞いてるとずっと一緒。ずっと一緒。ママちゃんとかけました。大好きでチュキチュン。マルコさんだ。